まず俺たち家族のスペックから話していこうと思う。俺は37歳で、とある資格を持っていて自営業をしている。嫁は専業主婦で34歳。俺たちの間には双子の息子がおり、先日11歳の誕生日を迎えた。義両親は共に50代後半で、義父は元公務員で、義母は嫁と同じく専業主婦である。嫁には姉がおり、年は確か俺と同じくらいだったと思う。俺たち夫婦の馴れ初めは、取引先の会社に出入りする業者の事務をやっていた嫁に、俺が惹かれアタックした。付き合って1年半くらい経った時、結婚の承諾を得るために義実家へ。この時、義父から同居を勧められた。俺の実家は飛行機でしか行けない距離にあり、大学進学時に都会に出てきたのだ。この時住んでいたある下町が気に入り、大学卒業後に資格を取って自営業として開業。地域のお祭りや自治会による夜回りなどに参加し、地域に根ざすことで信頼関係を築いていった。最近では安定した収入を得ることができている。おかげで嫁にもプロポーズする覚悟ができ、今に至る。なので、電車で1時間半も離れている嫁の実家での同居は、現在の仕事に支障が出ると考えた。このことを義父に説明したのだが、義父は折れてくれなかった。公務員だった義父のつてで仕事を紹介してもいいと言われたが、現在大切に取引している顧客がいるのに、転職はできないと訴えるのを数時間続けた。俺の今の収入を伝え、これまで築いた関係がなくなれば無収入になること。今後事業拡大できるような状況になったとき、義実家のある地域でも仕事を始めて軌道に乗れば義父たちと同居するのはどうかと提案。渋々だったが、ここでようやく義父の了解が得られた。この話し合いの間の数時間、義父以外はほとんど話すことはなかった。嫁は、お父さんはこう言ってるけど、と数回相槌を打っただけ。義母は数回お茶を入れ直してくれていた。義士は途中で仕事だからといって姿を消してしまった。結婚後は事務所の近くの俺のアパートで暮らしていたが、利便性を考えて今までのアパートよりも近いところにある駅前のマンションを購入。嫁は結婚してからも以前の職場で働いていたが、1年ほど経った時に急に仕事を辞めて、俺と同じ資格を取得して仕事を手伝いたいと申し出てきた。難しい試験だったが、嫁にやる気があるのは伝わったし、夫婦で仕事ができれば楽になるかもしれないと思い、嫁は専門学校に通うことに。学校に通っている間は、ほとんど家事をやらなくなってしまった嫁に、仕方ないと思いつつもイライラしてしまい、一時期険悪なムードになってしまうこともあった。そんな嫁は学校に通い出して1年も経たないうち、授業についていけなくなったと挫折して学校を辞めて専業主婦に。嫁は勉強に打ち込んでいる時より穏やかになったので、夫婦関係も円満になり、一層嫁を愛して仕事にも精が出た。その後、嫁の妊娠が分かり、双子の男の子を出産。この頃からだ、嫁の様子がおかしくなったと感じたのは、俺の仕事が休みの時は、息子たちを置いて自分の実家に帰るようになった。最初は母親業を休んでゆっくりしたいと言っていた。幸い息子たちは母乳だけでなくミルクも飲んでくれたので快諾していたのだが、子供がミルクを卒業する頃になると、俺の仕事場に子供を置いて買い物に出かけたり、一人で家でテレビを見ているということが増えてきた。いろいろ話し合いもしたが、子供2人も面倒見きれない。子供も男なんだから、あなたが見ればいい。の一点張りで話し合いにならなかった。この言い分に納得はいかないものの、子供たちのために事務所をマンションの近くに引っ越し、子供たちが遊べる部屋も作った。嫁子供と共に義実家に月1回は行くようにしていたのだが、この時の義両親の引き止め方がすごかった。車で行き来するのでお酒を飲めないと伝えてあったのに、お茶だと言って焼酎のお茶割りを出されたこともあった。匂いですぐにお酒だと気づいたので、一切口をつけなかったので、事なきを得た。こんな生活をしていたため、子供たちが3歳を過ぎた頃には、嫁よりも俺の方にべったりになった。
嫁は平日も義実家に帰るようになり、ひどい時は月の半分も義実家に行って帰ってこないということもあった。この間俺は仕事と家事と育児を両立しなくてはならず、生活に支障が出るようになってしまった。俺は義実家にも相談を持ちかけた。はじめ義母と話したが、嫁子本人が痛がるのだから仕方ないでしょとさらっと言われ、拉致が開かないと思った。義父には電話がつながらなかったので、嫁が1週間義実家に行き帰ってこなかった時、連れて帰るついでに子供を託児所に預けて義実家へと向かった。義実家に着くと、外からでも聞こえるくらい大声で喧嘩している。声の主は義父と義士だ。家に入ることに躊躇してしまい、近所のコンビニで時間を潰して再び義実家に戻った。先ほどより声が小さくなっていたため、玄関のチャイムを押す。すぐに義士が顔を見せるが、それを止めようと義父も近づいてきた。俺さん、ちょっと話があるの。一緒に出かけましょう。貴様何を言ってるんだ？俺くん、早く家の中に入りなさい。という感じで、義士と義父が玄関先で揉めているため、家に入ろうにも入れない。そうこうしていると、近所からの通報で警察が駆けつけたため、一旦クールダウン。家の中での話し合いになった。義父の言い分としては、嫁子が実家に入り浸るのは俺くんのせい。義士は頭がおかしいので、鵜呑みにするな。というもの。横で聞いていた義士は、最初から俺さんを騙しているのによく言うわよ。と鼻で笑っている。義士が話し出すと義父が遮ってしまうため話にならない。嫁も義母も会話に参加しないので余計に話がややこしい。このままでは拉致が開かないため後日一人ずつ話を聞きたいと言うと義父は、俺くんは義士と浮気する気だろう。などととんでもないことを言い出した。義父のこの言葉を聞いて義士は立ち上がり、もういい。前から言ってたように私は家を出ます。家族の縁も切るからそのつもりで。と言って部屋を出て行ってしまった。義士のことを誰も追いかけなかったので、俺は玄関まで走った。義士は真剣な顔をして封筒を渡してきて、俺にはみんなのところに戻るように言ってきた。封筒を上着のポケットにしまって部屋に戻った。戻ってきた俺を見るなり義父は、お前ら怪しいな。こういうことがあるから同居の方がいいと言ったんだ。早くこっちに引っ越してきて同居しろとか言い出した。子供たちの迎えの時間が迫っていたため、そのことは結婚前に話したはずです。義士さんとは連絡先も交換していないし、会ったことあるのもこの家でだけです。今日はもう遅いので、嫁子さんは連れて帰りますので、と言って、すぐに嫁に荷物をまとめさせて連れ帰った。家までの道中で嫁と話したが、男の子の接し方がわからないの。子供が懐かないのも私のせい。私は役に立たない。とばかり繰り返すので、子供とはできるだけ一緒にいてあげよう。嫁子なりの育て方でいいんだよ。俺たちのそばにいてくれ。と、嫁のことをまだ愛していた俺は、こう言うしかなかった。託児所に子供たちを迎えに行き、4人で自宅に帰った。嫁が久しぶりにご飯を作ってくれて、子供たちも俺も喜んで食べた。食事後、珍しく子供たちは嫁にまとわりつき、最後は嫁と一緒に寝ていた。俺は明日の仕事の準備があったので、一人事務所にいたのだが、義士から渡された封筒のことを思い出した。中身は USB だった。事務所のパソコンに差し込み、データを確認する。テキストと音声ファイルが入っていた。テキストは義父が考えている同居計画が要約されて書かれていた。同年代に比べ俺の収入が良かったことと、同居することで事務所がいらなくなるため、浮いたお金を義実家に入れさせる計画を企てる。最初の挨拶の時に将来は同居することを勝ち取った。と、高級会社をローンにより購入。なかなか同居の話が出ないので、嫁に同じ資格を取らせるため、嫁に仕事を辞めさせる。嫁の受験失敗で計画が頓挫。その後嫁が妊娠、出産。嫁を取り上げることを思いつく。一向に同居の話をしそうにない俺。
平日も子供をしつけ、義実家を頼ってくるよう工作。嫁も丸め込み、協力させ、俺が根を上げて同居すると言い出すのを待つ。といった計画だったようだ。音声ファイルの方は、上記の計画を自慢げに話す義父の音声の録音だった。また、失敗になった時の嫁への暴言に対する義士の反論も収録されていた。テキストの別ページには、義士からの衝撃的な告白も書かれていた。あの家で義父に反抗すれば、ご飯を抜かれたり、経済的な虐待もされていた。義士はたびたび義父に反抗し、その都度飯抜きや給食費を納めないなどの嫌がらせを受けた。これを見て育った嫁は義父に従々に育つ。義士は義父に対抗するために小学生の時から柔道を習っていた。義父は費用を出してくれなかったが、義士は筋が良かったため、警察官の親戚が警察署の道場に通う口利きをしてくれた。義士が高校生の時、義父にレイプされかけるものの、鍛えていた義士は義父を撃退し、事なきを得た。その後、義士は襲われることはなかったが、代わりに嫁に対する義父の目や態度が怪しかったので、嫁にも柔道を勧めるも、義両親に反対され、嫁は諦めた。義士はいつか嫁を連れて逃げるため、高校卒業後に就職し貯金をし出す。しかし嫁は従々に育ちすぎ、義父に反抗することを知らなかった。証拠はないが、嫁は高校の時に義父にレイプされていると思う。俺が結婚の挨拶に来た時に、同居の話に抵抗しているのを見て、この人なら嫁を任せられると思ったが、義父の執着具合を見て証拠を残そうと決めた。今おそらく嫁は義士のいないところで義父に襲われていると思う。早く嫁を助け出してほしい。義士は何があっても自分で自分を守れるようにしているので、嫁のことだけ心配してほしい。このようなことが書かれていた。この日以来、嫁は義実家に帰りたいと言わなくなった。嫁が家にいる間にちょっとずつ話をした。あれから1週間以上経ったある日、嫁からの告白を受ける。自分の過去の話、義父には逆らえないこと、義士がいつも守ってくれていたこと、そして襲われたこと。俺や子供たちとの生活は本当に楽しかったこと。ずっと一緒にいたいけど、すべてを話さないとダメだと思ったこと。俺と嫁は一晩中話してお互い涙でひどい顔だったようで、子供たちに、パパ、ママをいじめちゃダメでしょと言われてしまった。俺は覚悟を決め、義士に協力を求めた。俺も拍子抜けだったが、その後はすべて義士に任せるしかなかった。義士は義父の異常な家庭環境だけでなく、仕事での横領の証拠を掴んでいたのだ。会社に告発された義父は逮捕されることになり、仕事もクビになった。これを受けて、義両親は離婚。義母は慰謝料を分取り、地元に帰ることになった。義父は懲役にはならなかったものの、すべて失った。その結果、今は義父の母方の地元に引っ込んでいるらしい。俺たち家族は穏やかな生活を手に入れた。本当に仲がいい家族だったと思う。嫁が事故で他界するまでは。俺はひどく落ち込んだが、周囲の人たちのおかげで1年以上かかったが、なんとか立ち直った。会社の方も順調で、今回のことで職を失った技師と、取引先のご子息という2人の従業員も雇えるまでになった。現在その2人が交際していて、もうすぐ結婚するかもというめでたい話まで出てきている。嫁が残してくれた2人の息子たちと共に祝福できればと思っている。